女子高等学校吹奏楽部です。本日は寒い中、岡崎デジタルアートナイトフェスティバルメレイベントにお集まりいただきありがとうございます。そして私たちにこのような素晴らしい機会を与えてくださった人旗様、テレビ愛知様、岡崎市文化工科様はじめ多くの皆様、本当にありがとうございます。光ブラスは挨拶、掃除、テキパキ行動をモットーに現在部員約100名で活動しています。今回は部員全員で演奏させていただけるということで、この日を楽しみにしてきました。はじめにお送りする曲はジョン・マッキー作曲、暗闇の彼方、星満ちてです。作曲者であるマッキーは ADHD の診断を受け、思うように曲が書けないメンタル不調に悩まされながらもこの曲を作曲しました。そのメンタル不調から立ち上がる姿が暗闇を抜け出すとこの曲に表現されています。曲の後半よりクラリネットソロからの希望に向かっていく盛り上がりは注目ポイントです。2曲目にお送りする曲は岡野貞一作曲、真島敏夫編曲、ふるさとです。誰もが知っている童謡のふるさとを綺麗な旋律で届けます。前半のフルートソロにもご注目ください。指揮は日野健太郎です。岡崎城大手門とプロジェクションマッピングと光ブラスのコラボレーションをお楽しみください。どうぞ。
本日は岡崎デジタルアートナイトフェスティバルプレイイベントにお越しくださりありがとうございました。私たちは2年前にコロナ禍で制限が増えていく中、光ブラスの活動をどのように発信していくかを考えた結果、光ブラス応援団という YouTube チャンネルを立ち上げました。現在4100名の方にチャンネル登録をしていただいています。コンクール曲からミュージカル曲、ポップス曲などたくさんの動画がアップされています。目標はチャンネル登録者数5000人です。まだ登録のお済みでない方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。検索キーワードは光ブラス応援団です。インスタグラムやツイッターもやっているのでぜひチェックしてみてください。そして光ブラスは3月23日木曜日に名古屋国際会議場センチュリーホールにて第46回定期演奏会を行います。曲目はコンクール曲から光ブラスオリジナルポップスメドレーや毎年行っているブラックライト音楽劇など皆さんに楽しんでいただける内容がたくさんあります。チケットが12月25日の午前10時からチケットピアにて販売されます。満席のセンチュリーホールで定期演奏会がしたいです。来て聴いてくださる人の心に感動を届けられる演奏をします。ぜひお越しください。本日は寒い中ありがとうございました。気をつけてお帰りください。